よし。帰ってきました。
けどね、次来たところに駐車したらいいのかな。ここに駐車したらいいのかな。楽しいね。たくさんの木が生えてくれてありがとう。楽しかった。最高でした。地球の引力を感じながらすごいね。その数奇はすごいグリーンエナジー。ここに階段がある。すごいね。はい、今日はご苦労様でした。はい。